で、高評価、チャンネル登録、お願いしまーす。今、チャンネル登録していただくと、本編でとんでもないものをお見せしたいと思います。モンクラ。お久しぶりです。ハードコアワールドのオーリーでございます。はい。いや、お休みにお休みを重ね、ハードコアワールド、ちょっと最後に投稿したのいつだっけな。ですね、最後に、びっくりした。お、びっくりした。最後に投稿したのが、どれか。あれ、言っても1ヶ月前か。3月の21日、1ヶ月以上前ですね。はい。で、今、最近ね、チャンネル登録していただいた方はね、知らないと思うんですけど、一応ハードコアで、まあね、生活サバと言いますか、何、普通にサバイバルを遊んで、建築したりトラップ作ったりっていうことをしてるワールドが一つあるんですけど、あの動画を機にあまり投稿がされなくなりました。こちらの動画、高評価一つにつき、ほにゃららしますと。はい。まあ、これ高評価一つにつき、ダイヤ掘るっていう企画なんですけど、この度ついに、終わったと思います。はい。いや、掘って、で、今になって、ふと思ったんだけど、なんか1万個って少ない気するよね。でも、なんか1万個って少ない気するよね。チェストに入れてみると。一旦ね、ちょっとシュルカーボックス欲しくて、ね、エンド行きたいと思います。で、エンドの場所も探してあるので、エンド行って、はい、動画の後半にね、まあそこを見ちゃったと思うけど、私のブランチマイニングの成果を報告する感じで言いたいと思いますけど、一旦ね、エンド向かいます。ここちなみに8000とか、マイナ8000、マイナ3000とかだけど、ジャングルで、かれこれ、2ヶ月、拠点に帰らず生活してるわけなんですけど、この辺もパンダがいたりしてね、はい。パンダ湧いてねえな。で、まあ、拠点に帰ってエンドに入るのが、ちょっと、めんどくさいんで、ここから一番アクセスが近いというか、アクセスしやすい、エルポータル探しておきましたので、こちらから入っていきます。あれ、どこだっけ？多分ここだと思うけど。いや。はい。あ、ここ。ちょっとわかりやすくしとこう。たまたま持ってるやつ。はい。あ、ここね、ここ。はい。これも壊してないわ。はい。入りまーす。今日はというか、久しぶりなんですけど、シュルカーを探して、ダイヤモンド。1万個っていう話だよね、結局。なんか期限設けてたけど、もう、当時ね、動画に1万いいねつくと思ってなかったんですよ。で、そのチャンネルで、チャンネル？自分のチャンネルで一番高評価ついた動画になっちゃったんだけど、今はちょっとね、ショートが、なんか、謎にバズって、そちらが、何？ 3 万いいねぐらいいきそうなんですけど。で、結局なんか1万いいねいったから、もうとりあえず1万掘りますって言って、で、まあ、失踪したわけなんですけど、よいしょ、1万になります。はい。ウェイ。結構、ハノイ持ってきたから多分大丈夫と思うけど、よいしょ。ずっとこっち行ってみるか。よいしょ。はい。で、そう。なんでハードコア上げなかったかっていうと、やっぱね、何話って書いてあると、ハードコア一応これが 24？ そんな投稿本数はないんですけど、何話って書いちゃうと、一番最初に見たくなくない？そう考えるとね、まあ、普段やってるエンドラ討伐企画っていうのは、まあ、初見さんも見やすいと言いますか。それを考慮するとね、やっぱハードコア、どうなんだろう。見たいよって言ってくれる方多いと思うんですけど、投稿本数を上げること、あーあったあったあった、投稿本数を上げることはね、結構難しいのではないかと思います。勝手に思ってます。これ来たことあるな。シュルカーだけでも欲しいな。あとね、ちょっと最近ね、エンドラ討伐をハードコアでやることによって、ハードコアの、まあ、重みと言いますか、厳しさは全く伝わらないと思うけど、ごめん。しかもなんか、トーテムなんかまで持っちゃってね、本当に死なんけど、まあ、今後ね、ちょっと、
投稿するにはするんだけど、なんか初見さんでも見れるような内容のものを、まあ、ちょっとハードコアでは投稿していこうと思いますので、今後ともよろしくお願いします。あ、ちょっと待って、これ来たことないもしかして。あれ？エンドラーとは描写が追いついてなかっただけよ、これもしかして。あ、エリトラッキンやったー。今まで予備のエリトラ持ってなかったよね。予備とかいらんよ、正直。正直いらない気もするけど。で、シュルカーボックス作って、お宝箱にします。はい。エリトラを、こんな感じで、はい。ぶっ壊してお宝切りまーす。はい。こんな感じでポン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 。シュルカーを集めていくだけですね、今回は。いや、ちゃんとドロップ増加で殴ればよかった。あと、あ、それだ。もうね、ハードコア、なんかちょっと実績解除っていうものをしてるんですけど、多分ね、エンドラの頭取ったことないんだよね。なんか奈落に落とした覚えがあるので、多分これ取ったら実績解除するんじゃないかな。あ、せんわ。せんわ、せんわ、せんわ。あれ？何で実績解除するんだったっけ？これで見れるんだけど、これか。エンドの解放、幸運より、これって2回目かな？なんでエンドの解放されてないのかちょっとさっぱりわかりませんが。今日はちょっとダイヤモンド掘ったっていう成果報告のために、実績解除は忘れてください。最後にやったのがね、ゴーレムトラップ、スポーンチャンクにゴーレムトラップ作ったんですけど、ゴーレムトラップの様子もまあ見に行きたいっちゃ見に行きたいし、あとちょっとやりかけのことが結構あった気がするので、その辺も片付けながら、週一投稿を目指す感じかな。初めて見ても、あ、なんかすげえと思えるぐらいのことを週一でやっていけたらと思います。はい。いや、本当にね、ダイヤモンドブロックにしてみると本当になんか少ねえなと思っちゃった。計算したけど、本当に合ってると思うけど、合ってなかったらごめんなさい。タイトル詐欺になります。あ、ちょっと待って、なんか見えてきた。あ、そこだけ攻略しよう。ごめん。これだけ攻略しまーす。ダイヤモンドブロックを拠点に持って帰るためのシュルカーボックスが欲しかったんだけど、一番上にいるんですよね、これ。あ、これやべえやつだ。やばい。やだ。かなり乗り遅るよね。OK。結構痛いっていうか、下に降りらんない。降りたいよー。ちゃんとベッドで寝てきたので、エンドポータルをくぐれば、おそらく、さっきのジャングルのところに戻る。あー、やばい。自分の家が帰ってきた。あれ、いなくなっちゃった。もう嫌だ。買いまーす。入りまーす。どこだっけー、この辺なんか二つぐらい連なってなかったっけ。あー、ただこれだ。ダイレクトで入ります。はい。入らんかった。あれ？おい、ちょ。なんか生まれたし。ほ、あれ？ほ、開けた。あ、開けた。よいしょ。トゥおー、来たーん。というわけで、まあ、成果報告といきますか。いきなりなんですけど、ダイヤモンド。あ、違う。ここだ。下からエターズ。いきます。ダン。いや、これパッと見なんか少ないように見えない？これ。パッと見少ないように見えると思うんだけど、計算するよ。1、ちょっと待って、横が9でしょ？ 9、1、2、3、4、5、6、7、8、9。で、8だから17スタックと15個？違う、10、え？あれ？また、さらに計算間違えてる？ 17×、64×9、足す、15？ 足りんくない？これ、え？9807って出てきたんだけど。待って、200個足りんやったわ、これ。200個足りんくない？足りない？なんか、霧のいいところまで集めればよかったかな？いや、なんかダイヤモンドブロックにどんどんしてったんだけど、なんかちょうどいいから、計算してみようと思ったら、計算多分間違ってましたね、これ。
すいません。すいませんでした。すいませんでした。いや、他の、まあ、成果というか、それも見とく。いや、200個負けてくれませんか？無理ですか？はい。こんな感じで、ずっと掘って、ちょっと装飾しようと思って、途中でやめたりしましたね。ことか、めっちゃ掘ってるけど。あと、そう。松明つけなくてもね、ちょっと RTA の設定の関係で、結構明るく見えるので、はい。でもね、ここは、とりあえずエリトラで飛べるぐらい。はい。もうボコボコですね、この辺。ちょっと正面にマグマ来たので、なんか諦めた気がする。で、こんな感じかな。いや、200個。すいません、動画のタイトル、ダイヤモンド1万個掘った結果、みたいな感じかもしれないんですけど、1万個掘ってませんでした。すいませんでした。はい。いや、200個ぐらいならね、サクッと掘れると思うんで、また配信かなんかで掘りたいと思います。すいません。まあ、その他にもね、こんな感じで、あれ取るな。これが。ここがダイヤモンドで、なんか、無敵ね。とりあえず途中で、掘るのやめちゃったんだよね。ゴーレムトラップがあるなと思って、掘るのやめちゃったのと、あとこっちは、金か。金もね、ゾンビピクリントラップあるなと思って、途中で掘るのやめちゃって、焼いていけばいいんだけど、とりあえず、石炭だけセットして、焼かないままだね、これは。で、こっちは、ラピスラズリか。ラピスラズリも、そんないらんなと思った。はい。で、こちら、マルシですね。ここ多分、だけど、わかんない。この行動だけで、1万ブロックぐらい掘ったと思うから、結構相当なマルシ。これがね、シルクタッチじゃないんで、効率4だし、結構、寝る前ちょっと掘ったり、休止中も、結構毎日掘ったりしてはいたんですけど、はい。加工が。この辺のなんか、戦力が、なんか割合的に少なかったのが暗算が、こちらまだなんだけど。いや、なんかね、結局、あったら掘るわけじゃないから、こういう建築素材は、この2マス掘りしてた時にぶつかったら手に入る感じだから、まあ、結構少なめではあるけど、あと砂利はね、えげつい量だったね。はい。これだけ持って拠点帰るか。ネザー経由ってか、帰り方も忘れちゃった。ネザー経由。あ、廃業祭。あ、ちょっと実績解除しとくか。ブルートおるしな。あー、実績解除ありがとうございます。今日の実績は解除しました。メンドルジュル。あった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 。懐かしい。懐かしい。勝手に懐かしんでるけど、懐かしいわ、これは。リスポーンかある。いや、リスポーンかあってもって感じだけど、ね、死んだら終わりだし。おお、帰ってきた。おお、帰ってきた。なんか重たいな。おお、帰ってきた。久しぶり。ちなみにね、ビーコンの材料あったらビーコン建てられんっていう。ビーコンないからね。いやー。また頑張らんというか、あ、これもね、ちょっとね、やりかけのやつですね。そんな動いてないんだけど、ちょっとやりかけのやつです。まあ、交互期待ということで。よいしょ。で、あとビーコンここにあるでしょ？よいしょ。ビーコンここ多分金ブロック、エメラルドか。エメラルドで立ててあって、金ブロックも結構あってって感じか。一旦ちょっと並べてみますかね、ダイヤモンドブロック。はい。1万個実はないけど。実は1万個ないけど。あ、鉄が結構ゴロゴロしてる。あ、村人も途中だね。建築したいな。結構ね、ドズルシャワールドとかも結構建築してるんですけど。ここにすっか。昔作ったところ。よし、いまーす。123123123。なんかもったいない気すんなー。ちょっと一個考えてるのが、ちょっとね、ありがたいことに、もうちょっとで登録者10万人なので、10万人記念のなんかをダイヤモンドブロック使って作ったりっていうこともできなくもないぐらいの量はあるなとは、勝手に思ってます。よいしょ。いや、結局ビーコンないからな。立てても。これ、中埋めなくてもバレちゃうな。スタックちょいと、ビーコンと。これ、ビーコンどうしようかな、ビーコン。ビーコンどうしよう。ビーコンがないや。ビーコンこの辺でいっか。
あー、ちょっと壊しちゃった。すいません。いや、懐かしい。いや、ダイヤモンドあったりしん？あ、あるかも。え？来た！え、あるじゃん、ダイヤモンド。え？これ、あるよね、これ。立て始めちゃったけど、計算したいな。あるじゃん、これ。え、知らん？え、マジで。いつの記憶かわかんないけど、ダイヤモンドあったわ。ラッキー。え、これ多分1万個あるよな。1万あるぞ、これ。こうして、どんな形が入るかも。わからんけどな。適当に置きまーす。123、123、123。いや、ちょっとゴールも邪魔だな。ダイヤモンドビーコンだけでいいんで移すの。一応、ね、この拠点、島みたいになってるんですけど、その、島を区切るような、その壁も作りかけだし、いろいろやりかけ多いんだよな、ね。この山もぶっ壊すって言ってぶっ壊してないし。あと、まだ生きるか、これやばいな。え、どうしよう。どうしよう。上に立てるか。さあ、まあ、この動画もそろそろ終わりですが、いかがだったでしょうか。いや、多分サムネのインパクトだけで、初めて見る方もね、なんかぶっ飛んだことやってんなっていうのが分かったらいいんですけど、まあ、これからは、ハードコアでそういう、何、もう見ただけでやべえなっていうことを、まあ、していきたいと思いますので、よければチャンネル登録、お願いいたします。ちょっとさ、動画で、取り逃し、ダイヤモンドブロック落ちてますよみたいなの、ぜひ言ってください。マジでロストするの痛いんで。一個でも痛いよな。エメラルドブロックとか鉄ブロックならまだいいけど、ダイヤモンドブロック、あ、壊してそのままですよ、みたいな。やでね。いや、ちょっと待って、マジでこのワールド死にたくなくなってきたな。なんか意外と、トーテム持ってても死ぬことがね、あるから、ずっと持続的にダメージ食らうと死んじゃったり、おし、オッケー。というわけで。おー、できた。あ、ちょっと待って。汚ねえな。ブロックが汚ねえ。オッケー。んで、ちょっと最終的に、最終的に果たして、ダイヤモンド足りているのかっていうところよね。はい。ちょっとこの価格で。ちょっと死にたくないから、ちょっと高く積んどこう。はい。最終的に足りているのかというのを計算したいと思います。とりあえず、ビーコンが6個立ってるから、ビーコン1つあたりどれぐらいかを計算するから、9×9、ちょっと待って、9×9足す。ということは、8910足す2098は、来ました。ブロックに直して1万8個。結構ジャストのとこだった。拠点にあったダイヤモンドを合わせると1万8個。ありがとうございます。今多分高評価1万1000ぐらいついてると思うけど、すいません、1万個で。達成しました。ありがとうございます。来たー。これ結構早朝に撮ってるんですけど、はい。朝起きてダイヤモンド撮ってました。というわけで、以上です。今日の動画。何の動画だったんだって感じだけど、正直。まあ、苦節3ヶ月といったところでしょうか。無事、1万8個。さっき掘ったの合わせると1万20個。ダイヤモンド、これ切ることに成功しました。いや、これマジで死にたくねえな。死にたくないし、ダイヤモンドブロックでもなんか、いろいろできそうだから。こちら、また何かに使いたいと思います。はい、というわけで。久しぶりのハードコア投稿ではありましたが、まあ、今後ともこちらのシリーズもよろしくお願いします。ということで、次回の動画もお楽しみに。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。19時半から毎日配信中。よければ高評価、チャンネル登録お願いします。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。